ようございます、すずです。私は今妊娠8週の1日目です。ですね、今日は、2週間ぶりの、婦人科検診に、行ってくる、これから行きます。今時間が、もうすぐ9時なんですけど、午前中しか、私が見てもらってる先生がいないので、もうすぐ出発して婦人科に行こうと思っています。なんか2週間前に、婦人科に行った時は切迫流産って言われてしまって、心音が聞けて嬉しかったっていうのもあるんですけど、やっぱりすごく安静にするしかないんですけど、すごく不安な気持ちで、この2週間を過ごしていました。安静にね、無理のないように活動しながら、過ごしてたんですけど、やっぱりなんか不安が強かったかな。今朝もなんか悪夢を見ちゃって、なんか流産しちゃう夢を見ちゃったの。なんか不安だから、この切迫流産とか流産のこととかもちょっとネットで見すぎてしまっていたっていうのもあると思うんだけど、なんかすごいね、なんかショックで悲しくてすごい泣いてて、なんかこう育てていきたいって思っているものと、夢の中だけどね、この夢の中なんだけど、なんかそのすごいリアルで、もうすごいめちゃくちゃ今朝は悲しくなっちゃいました。やっぱり私が育ててる、そのお父さんとして彼もすごいサポートしてくれてるけど、やっぱり私が育ててるって意識がね、お腹の中にいるわけだからあって、でこうダメになっちゃった時は、なんかその、妊娠初期については結構その卵自体に染色体自体に異常があることが多いっていうのを、ネットの知識だけど、入ってて、でもなんかやっぱり私のせいなんじゃないかとかって、夢を見たらね、すごい思って、朝は悲しい気持ちになってました。でなんかつわりは、先週が7週目だったんですけど、7週目は 1,2,3,4 ぐらいまではなんかあんまりこうつわりっていうものを感じてなくて、なんか私ってもしかしてつわり早く終わるタイプなのかなって思ってたんですけど、5,6 ぐらいは結構しっかりつわり、もうずっと気持ち悪いっていうのが、でした。で眠くて気持ち悪いし、なんかご飯もやっぱ味が濃いものは食べれないとか、食べたくないとか、なんかちょっと偏った食事、なんかフルーツが食べたいとか、パンが食べたいとか、うどんが食べたいとか、なんかお酢をかけて食べたいとか、なんかそういう、感じで、濃いものはちょっと食べたくないっていう、食べたくないというか気持ち悪くなっちゃうから、もう食べれないっていうのが、ありました。とにかくなんか今ね、話してても不安になっちゃうんですけど、午前中これから病院に行ってこようと思います。で、お父さんも付き合ってくれるので、そんなに不安な気持ちはなくいけるんじゃないかなって思ってるんですけど、なんかめっちゃドキドキする。前回そう言われちゃってるから大丈夫なのかなみたいな感じで、今朝はすごい不安です。大丈夫大丈夫ってこう信じるしかないの。大丈夫だよ、強い子だから大丈夫だよ、私も強いし大丈夫だよ、大丈夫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 って過ごしてるけど、やっぱりなんか不安な気持ちになることがとてもあります。ではちょっと行ってきます。行ってきます。
今病院に行ってきました。っていうか行って今ちょっと違う場所に立ち寄ってちょっと車の中で撮ってます。で今日は今ちょっと用事を済ましてるんですけど、彼と一緒にクリニックに、産婦人科に行ってきました。もうさやばかった、緊張した。しかもなんか女の先生、いつもお願いしてる女の先生だと思ったら、なんか全然知らない男の先生で、ちょっとなんか男の先生が悪いってわけじゃないけど、なんか知らない人で、ちょっと正直ね、まずちょっと心の準備がしてできてなかったんだけどみたいな感じで、まあ、でも見てもらえて本当にありがとうございますって感じなんだけど、ちょっと最初いつものあの優しいお母さんみたいな先生じゃないっていうので、ちょっと一瞬ね、なんか、まあ、まだ病院2回しか行ってないんですけど、いつもなんか覚えてくれてる先生だと安心感があるじゃない。で今日違ったから、ちょっと最初ちょっと緊張してました。で、お腹の様子なんですけど、見てこれ、今日のエコー写真です。見える、ここが頭で、この辺がお尻で、こうくるんってこう丸まっている様子が映ってました。これが今、なんていうか忘れちゃったけど、この栄養の袋からなんか栄養をもらっているらしいです。いやーすごい。でこう心拍もちゃんと確認できました。やっぱ感動するね。行く前は不安で仕方なかったんだけど、なんかすごい感動というか安心というか、なんかすごい泣きそうになっちゃった。本当に良かったです。でこれで、母子手帳がもらえるので、今まで診療、婦人科診療して1回5000円ぐらいかかっちゃってたんですけど、それが、まあ、次回からそのなんかチケットみたいなのもらえるらしくて、まあ、ただで受診できるっていうらしいです。だからもう家計的にはちょっと、これからちょっと楽になるってわけじゃないけど、まあ診療費が、受診費がかからないのが、まあ、良いことかなと思います。でなんかこういう冊子もね、いただきました。後で家に帰ってゆっくり見たいと思います。この可愛いよね。もうすごい赤ちゃんみたいじゃない赤ちゃんみたいじゃないって言うと変だけど、このいないいないばみたいな、そういうなんかガーゼタオルもいただきました。こんなのさ、すごい正直無縁な生活をしてたので、なんかこういう可愛いのもらうだけでなんかすごいなんか泣きそうみたいななっちゃって、でこの時期に母子手帳をもらえるまでの時期が結構、不安定な時期らしくて、結構なんていうんだろう、流産されてしまう方が多いみたいなので、一応この今日で、まだ安心はできないけど、まあ、無事に育っていける元気な赤ちゃんですよっていうのを、まあ、分かった、ここまで成長してくれたので本当に良かったなと思います。で本当の安定期っていうのはまだ2ヶ月ぐらい先なので、まだまだ安静に過ごさなきゃいけないんですけど、まあ、とりあえずここまで育ってくれて本当に良かったなと思います。そうね、本当に良かった。最初は妊娠するのが分かった頃は、こういうのは自然なものだから、まあそういう風になってしまっても自然のことだからどうなるかわからないことだよなって思って、すごいちょっと他人事みたいな、その無事に生まれるとか流産っていう問題は自然のことだから受け止めること
受け止めるしかないことだと思っていたんだけど、もうなんか今はすごい自分で育ててるって意識が芽生えてきたのか、なんかもしものことがあったら本当に私はどうしたらいいんだろうみたいな、なんかとてもこう前ちょっと前だったら、まあ、自然のことだからって思えてたことが、なんかそうは思えない心境になってきてるんだなっていうのを、まあ、改めて今日は感じました。で先生にも今がちょっとつわりのピーク、まあ、ピークが過ぎたと思うので、まあこれ以上広くなることはないと思うので安心してくださいって言われたので、とてもホッとしました。で、多分私のつわり自分の中ではすごいしんどかったの。なんかなんだろう、こう出れない船に押し込められてずっと船酔いしてるみたいな感じで、で眠いし何もできないし、もうずっとねなんか横になって海外ドラマを見るみたいな、したことないような生活をしてて、本当に大好きな山に行ったり海に行ったりもできなくて、本当になんか辛いなって思った気があったけど、まあ良かったです。はい、ちょっと場所が変わっちゃいました。さっき彼が戻ってきちゃったので、ちょっと撮影を途中でちょっと切っちゃいました。話が途中になっちゃったんですけど、まあ、ちょっと車で移動して今彼の家に来ています。で今ね、私の飼ってるワンちゃんのちょっとお散歩、夕方の散歩に、行ってくれています。めちゃくちゃ助かってます。で彼も犬を大型で2匹飼ってて、でそれプラスローンで3匹をね同時に散歩に連れてってくれています。めちゃくちゃ助かります。朝の散歩は私連れてってるんですけど、夜ちょっとしんどいことが多いので、連れてってくれることが本当に本当に助かってます。今ねちょっとしたことでも息切れしちゃうし、すぐ気持ち悪くなっちゃうし、動悸もするし、本当たかが30分1時間の散歩が本当なんかもう信じられないぐらい大変で、でいいよってなんか家でゆっくりしててって言ってくれるのが本当に何より助かっています。でまあご飯も結構作ってくれるので、本当に協力的でありがたいです。私もできることは したいし、いっぱいやりたいと思うんだけど、やっぱ体がついてこないので、ちょっとなんか人にねお願いするのって私苦手な性格なんですけど、申し訳ないって思いながら横になって休んでいます。でもなんか嫌な顔もせず、まあ、ちょっと疲れてるな大変そうだなっていう顔は見せるけど、でもやってくれてるのですごいありがたいなって感謝です。で普段は、一緒に過ごしてて、まあ、でも朝とか夜は、夜っていうか自分の家は私ちゃんと持ってるので、自分の家っていうか小屋に、夜は帰って寝ています。だから一応一人暮らしなんだけど、昼間はちょっと一緒に過ごしてるので、まあ同棲ってわけじゃない、半同棲みたいな感じかなって思ってたんだけど、今日さなんかこのなんかアンケート用紙みたいなのがあって、あなたは何人暮らしですかみたいなのあって、で彼に私たちって同棲してるのかなって言ったら、してないよ、だって家別々にあるじゃんって言われて、まあ、確かに一緒に寝たこともないし、確かにと思って、でもすごく近い距離での生活は、最近しています。だからなんかお互い一人暮らしだけど、そんなになんか一人暮らし感がないですね。あとすごい賑やか、私は犬1匹飼っててロンがいて、彼
彼でしょ、で彼の犬が2匹とあと、まあ、猫ちゃんがもう1匹いて、それプラスお腹の中に赤ちゃんがいるので、あのいつもこの7つの命の中いつも過ごしてて、すごい賑やかだねって話してて、で、なんか一人暮らしの、私東京に住んでた時ずっと一人暮らしで、一人暮らし歴がめちゃくちゃ長いんですけど、なんかそういう時の孤独感みたいなのが、孤独っていうか不安感みたいなのが多分ね若干あったんですけど、全然なくて、本当になんか平和だなって感じて過ごしてます。ということでね、今回は8週1日目の妊娠の検査の日のお話でした。まあ無事に赤ちゃんが育ってくれていて、本当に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 心から良かったなって思っています。これからも無事に育ってくれることをなんか、本当に願いつつ、そういう生活をしていこうと思ってます。では最後までご視聴いただきありがとうございました。ちょっとでも頑張れと思った方、グッドボタンとチャンネル登録ぜひぜひよろしくお願いします。ではまたねー。